やー、お天気いいですね。今日はですね、ファミマです。朝食昼食兼ねて、じゃん。お得ですね。30円引き。明太子とミックスサンド食べたいと思います。いやー、今日も暑いわ。この車温度計ないんだけど、めちゃめちゃこの表、この暑そうだよね。もうね。お腹すいた。食べます。